もうベルハルトはだから言ってるだろ。どういうこやる。もう勝敗は決しかの者を守る盾となれ。かの者の剣となれ。かの者の剣となれ。かの者の剣となれ。私一人になったか。勉強した甲斐があったかな。かの者を守る盾となれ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 。かの者の剣となれ。また剣の腕が上がった。かの者の剣となれ。かの者を守る盾となれ。かの者の剣となれ。かの者に風のごとき軽さを。
となれ。かの者に力を。汚らわしい。この美しい私がこんな海の上なんかあって。漂流兵団イメルダ。おい、あれを見。ベルゼリアに着いたの。いよいよ。敵も黙って我々。みんな、もうベルゼリアは目の前だ。油断するなよ。これぐらいちょろいもんだぜ。禁断の地ベルゼリア。そこは数百年の昔、光の末裔たちがボーゼルを打ち破ったとされる海と山脈に
どうお前にはもうすぐ準備。